ろしくお願いします。先生です。先生、この並びね、うん、今回のやっぱこう、ね、ちょっと僕ら予約を受け入れてくれて、まあ、大体15分でもう帰っていいよって言われると思って、うんうん、10分かもしれない、10分かもしれない短めで短めで、はい、だから俺は応援団で来ました、うん、今日は。でもありがたいですよね、うん、全国2位のチーム。そうだよね、現場に入らせていただきます。え、気をつけ全国のね、全国の、うん、西山先生、うん、正直、うん、ここ緊張します。あ、本当顔見ればわかります。まあ、自由にやってください。お願いします。ありがとうございます。役が真剣にメニュー考えてます。そうだね、もう。でもまあ、でももうだって来る前からもうメニュー考えてんでしょ。いつもやってるやつ、うん、なるほどね。 いつもやってるやつね。若干これ震えてなかった。大丈夫かな。見てほら、うん、ほら、まあ、全国みんなこうやってさ、テキパキテキパキ、まあ言い方合ってるかどうかわかんないけど、軍隊みたいなさ、うんうん、でも素晴らしいよね、こういうなんかやっぱ育成ってこういうことじゃない、うん、そういう礼儀作法とか、やっぱスポーツを通じてこういう礼儀作法を学ぶっていうのはやっぱこう理想系じゃない、うん、古いとかいう人もいるかもしれないけどさ、これでも本当社会に出て役立ちますからね。そうなんで、こういう子たちをさ、やっぱ一般企業の人って取りたいと思わない、うん、絶対取りたいと思うよね、本当に。いや、こういうの住職とか絶対いいと思う、うん、まだ指導してないですけど、どうですか見てて。いや、めちゃくちゃやっぱ最初からスイッチが早いよね、スイッチの自分で押せるから、なんかパッと勝手にやるし、なかなか高校生だとダラっていっちゃいますもんね、うん、そういうのね、なるほどね。でもなんかこう、西山先生がさ、一回止めてさ、やり直したら、やっぱり最初からって、うん、あれでスイッチ入ったよね、うん、なんかちょっとダラダラっていうのを、そういうのをさ、やっぱ察知する能力ってやっぱ高いんじゃないかな、一流の方、監督は、ね、指導者の人って。でライン管理でトラップで回って、で 次の人来て、でコントロール2タッチでトーンでコントロールして、で必ず受けるところがライン管自分でちゃんと見て、4人のちょうど中間でもらってコントロールしてっていうのをまず4人でやる。でこのコントロールライン管でドライブしたりして、はい、部屋このライン管の本業を見てちょっと感動してるんですけど、感動してる、ちょっとなんか部屋っ子はなんかあの基本的になんかおちゃらけキャラだなと思ってたんですけど、うん、こんなに真剣な顔見たことない、まあね、そう、俺がいつも真剣だからね。確かにそうですよね、やっぱそう、ギャップ部屋長さ、確かにギャップ内ランキングで言ったら世界1位ですもん、ね、おい